皆さん、こんばんは。こんばんは。ミュージックジャングル TV 司会の総統です。そして、アシスタントなのに、エアクラッシャー立花エリカです。そして、はい、狩牛58前田です。いやいや、違います。ガガガスペシャル。いや、そうだったら売れるかなと思って。売れますか。ちょっと前になりますが、小崎さん、はい、30歳の誕生日おめでとうございます。あ、どうもありがとうございます。もうこれね、まだ30歳だったから言われてる。僕もちょっと正直思います。そうなんですよ。さあ、ミュージックジャングル TV、 この番組はですね、まあ、番組のタイトル通りですね、はい、まあ、音楽のなんかジャングル密生状態の、うん、混乱の中からですね、うん、こいつら本当に勢いがあるなとか、うん、そういったバンドアーティストを紹介していく、うん、ガチの音楽番組になっております、はい、そうですね、はい、なので、あの誰それフィーチャリングなんやらみたいな、その男女のラブソングとかかかりませんので、あしからずガチの音楽番組です。はい、この番組は全国15万部の発行部数を誇る日本最大級の音楽系フリーマガジンジャングルライフと J:COM がコラボレートし、プロアマ問わず音楽にひたむきに取り組むミュージシャンたちを応援していく番組なんです。そして MC 陣にはもう説明不要、神戸出身ガガガスペシャルのボーカル小ザック前田、趣味はライブ鑑賞に酒、特技は野球、水泳、スノーボード、さらには天津飯の食べ比べという DJ 倉庫、大学で心理学を専攻し演習率も言える高学歴アイドル立花梨花の3名でお送りしていきます。それでは番組ラインナップです。さて、今回のミュージックジャングル TV はインストダンスミュージックバンド騒ぎをゲストに迎えての MJ ライブ&トークをはじめ、曽我部圭一バンドとザ・クロマニオンズからコメントが届いたMJ メッセージ、フリーデータジャングルライフ発行人である PJ がおすすめのアーティストを紹介してくれるジャングルライフレコメンド、 CD プレスなどで全国展開しているディスカバリーファーム一押しアーティストからのコメント VTR ディスカバリーミュージックと、盛りだくさんな内容でお送りいたします。それではゲストを紹介しましょう。タッチよろしく。はい、今回ご紹介するのはインストダンスミュージックバンド騒ぎの皆さんです。イエーイ、ちょっと待ってよろしくって言って振ったらもういきなりサングラスしてんのか、ダッチ。びっくりしたわ、何も聞いてないね。ちょっと馴染んでみました。あ、もうね、騒ぎといえばこのサングラストレードマークになっておりますが、では簡単に自己紹介をお願いしたいと思います。お願いします。はい、騒ぎのドラムのニコです。よろしくお願いします。お願いします。騒ぎのベースのウニガメタクトと申します。よろしくお願いします。ギターのカノンです。よろしくお願いします。キーボードのポイチと言います。よろしくお願いします。お願いします。あのやっぱり気になったと思うんですけど、あの真ん中のお二人、ウニガメさん、カノンさんは芸名でいらっしゃいますか。僕は芸名なんですよ。はい、はい、こちらですか。僕はウニガメタクト本名で、はい、本名ですか。海の生物のウニという。あ、そうですね、あの食べ物のウニ、あの、はい、すごいトゲトゲのウニに、カメで、カメで、ウニガメ本名ですね。いや、まあ、なんかそのサイバーな感じからはまたちょっと違うイメージな。そうですね、この感じでゲームちょっとあの引っかかったというか気になったもんで、はい、すいません。では4人はあの結成はどちらでされた感じですかね。結成は関西、関西、大阪ですね。大阪のバンドということで、まあ、この夏にですね、はい、ファーストアルバム出されたんですけれども、お会いになったことは。いや、もう今日は初めてお会いしました。初めてお会いしました。よろしくお願いします。どうですか、8月にファーストアルバム出されて、なんか状況めっちゃ変わったんでしょ。ライブはやはり増えましたね、それまでに比べると。はい、僕もあのファーストアルバムのハイホップ、はい、聞かせていただいたんですけれども、はい、あのよくね、はい、1曲目聴いた瞬間に、うん、まあ、視聴とかして、はい、あ、もうこのアルバムありやなっていうか、うん、買いやっていうようなあるじゃないですか。あ、まあね、クラッシュのジェニー・ジョーンズとか、うん、ラモンズのブリッツ・クリーク・ボックスとか、うん、なんかそういうなんか聴いた瞬間に、あ、もうこれありやなっていう感じが僕はあのハイホップでしたんですけれども、ありがとうございます。
いやもうそういうあのインパクトなアルバムで、もうだからあのまたあのライブなんかでもね非常に盛り上がる感じだと思うんですが、では今日は何か聞かせていただけるでしょうかね。じゃあですね、はい、その CD の1曲目から、はい、僕がやられたその曲ですね、はい、イビサを聴いていただきたいと思います。では騒ぎでイビサです。